アニメーション制作って本当に楽しいですよね。自分の描いたキャラクターが動き出す瞬間、あれって何度やっても最高です。でも、その最高の瞬間にたどり着く前に、必ずと言っていいほどぶち当たる巨大な壁があるんです。今回は、そんな壁を文字通り完全にぶち壊してくれる Weaver シリーズによる 2D リギングの全自動化についてがっつり解説していきます。その壁っていうのが、そう、リギングですよね。ボーンを入れて、ウェイトを塗ってって、正直めちゃくちゃめんどくさくないですか？何週間もかけて骨を組んでいると、あれ？自分は一体何を目指してたんだっけ？モニターの前で人生の時間を無駄にしてないかなんて思っちゃったり。この途方もない手作業って、特にソロでやってるクリエイターにとっては、せっかくのモチベーションを一気に奪う勢いキラーになっちゃうんです。これきっと皆さんもうなずいてるんじゃないでしょうか。だからこそ、ウェイバーシリーズはこの深い挫折感から生まれました。開発者自身のたった一人でとにかく早く高品質なアニメを作りたいっていう、もう痛いほどよくわかる切実な願いが原動力なんです。プロのアニメーターでもプログラマーでもない一人の制作者が孤独な作業の中でどうすれば作画崩壊を防いで純粋な表現だけを楽しめるんだろうと試行錯誤した結果、信じられないようなシステムが出来上がっちゃったんです。さて、今回のロードマップです。リギングの壁の克服から3つのツールの連携、レイヤー名の魔法、実践的な4ステップ、3D と 2D の融合、そしてディレクションへの集中まで、この流れで一気に深掘りしていきましょう。まずは1つ目、万能リグの罠から抜け出し、リギングの壁をどう越えるか、です。ウィーバーが提案する根本的な考え方、それはズバリ、何週間もかけて万能な骨を組む時代はもう終わりということです。従来のやり方だと360度どこから見ても破綻しない完璧なリグを作ろうとして結局その角度本番で一回も使わなかったみたいな悲劇よくありますよね。ウィーバーはこれを真っ向から否定してシーン主導のリギングを推奨しています。つまり先に 3D でカメラアングルを決めてしまってカメラに映る必要な角度だけをリギングするんです。このアプローチに変えるだけであの恐ろしい時間泥棒とおさらばできるわけです。じゃあそれをどう実現するのか。2つ目のテーマ、ツールのバトンリレーを見ていきましょう。実は Weaver って一つのソフトの名前じゃないんです。既存の素晴らしいツールたちを見事に連携させる一つの大きなエコシステムなんですね。レイヤー Weaver、モーション Weaver、リグ Weaver、そしてバッチ Weaver といったツール群が見事に連携しています。それぞれが得意なことだけに集中して苦手な部分はシステムがうまく橋渡しをしてくれるんです。これってまさにシステムの中にある分業型スタジオですよね。クリータのプラグインであるレイヤーウィーバーがイラストをパーツに分ける付近工場の役割をして、モーションウィーバーがあらゆる 3D モーションをキャンバスの座標に変換する翻訳センターになる。そしてモホスクリプトのリグウィーバーがそれを組み立ててボーンとして実体化する。この流れるようなバトンリレー、本当に見事だと思いませんか？続いて3つ目。レイヤー名が設計図になるという命名工学の魔法についてです。このシステム、何がやばいって面倒なプログラムコードを書く必要が一切ないんです。ペイントソフトのレイヤーに名前をつけるだけで、それがそのままシステムの設計図として機能します。例えば、アットマークのタグを使えば、指定したボーンに空間ごとピタッと装着してくれます。そして、大なり記号のタグを使えば、腕とか足、マントみたいな動くボーンの階層構造を自動で作ってくれるんです。もう具材に名前のラベルを貼っておくだけで、勝手にフルコースの料理が出来上がるような感覚ですね。中でもこのアットタグによる自動吸着、オートスナップの威力は絶大です。顔の表情とか手の差し替え、あとリップシンクってアニメ制作で嫌になるくらい何度もやりますよね。これらをキャンバスのどこに描いても自動で本来の首や手首の位置にスナップしてくれるんです。しかも口の形を描いた順番通りに自動で音素マッピングまでやってくれます。ちまちました位置合わせの作業から完全に解放されて、私たちはキャラクターの演技だけに全集中できる。これめちゃくちゃでかいですよね。では4つ目。いよいよ実践的なアニメーション制作の4ステップに入ります。制作者が提唱しているのは、先に骨を固めて後から肉を仕上げるというアプローチです。流れはすっごくシンプルですよ。
まずステップ1でスマホアプリなどから 3D の完璧なモーションガイドを読み込みます。次にステップ2でその 3D ポーズを下絵にしてレイヤーウィーバーでタグ付けしながらパーツ分けの準備。そしてステップ3、モホ上でリグウィーバーを使ってボタンをポチポチするだけであっという間に自動リギングされた動く絵コンテが出来上がります。最後にステップ4で動きが確定したガイドの上からベクターで納得いくまで清書していくんです。このステップ4の清書体験、控えめに言って革命です。動いているスケッチの上をなぞって線を引くってちょっと想像してみてください。親のグループがすでに動きのデータを持っているので、あなたが新たに引いたベクトル線が描いたその瞬間から 3D モーションと完全にシンクロして動き出すんです。着せ替え人形をステージに置いた瞬間に勝手に踊り出すみたいな、あの不思議でワクワクする手軽さが味わえるんですよ。5つ目。ここまで自動化すると手書き感がなくなるんじゃという疑問に対する答え、3D の論理と 2D の嘘です。ガチガチに自動化したら 2D アニメ特有のあの温かみとか手書き感が死んじゃうんじゃないかって心配になりますよね。でも安心してください。答えはノーです。むしろ Weaver は 2D の芸術性をさらに引き上げてくれます。3D と 2D の役割を完全に分けてるんですね。3D データはあくまで幾何学的に安定した土台として割り切って使います。その上で感情が爆発する墨やとかパースを思い切り誇張する 2D ならではの嘘をどんどん重ねていくことができるんです。システムが面倒な数学を片付けてくれるからこそ、私たちはキャラクターの感情とか情緒を盛ることに全力投球できるわけです。そして 2D アニメーターを常に悩ませる斜め45度の作画問題。3D のモーションをそのまま押し付けると、だいたいここでモデルが崩壊しますよね。でも、リグウィーバーの機能がこれをあっさり解決しちゃいます。自分が描いたデフォルメされたイラストの比率に合わせて、元の 3D の骨の方が勝手に追従して、ミリ単位で吸着補正してくれるんです。だから、かなり極端でダイナミックなポーズを取らせても、メッシュがぐちゃぐちゃにならず、めちゃくちゃ安定して作業が進められるんですよ。さあ、最後です。6つ目。演出への完全な集中。これこそが Weaver の真骨頂です。このパイプラインが最終的に何を目指しているのか。それはたった一人のアーティストを統括ディレクターに進化させることです。ここで登場するのが自動化の極みともいえるバッチウィーバー。これを使うといつものソフトがデジタルディレクターズコンソールに早変わりします。たった一つの 3D モーションファイルから正面、側面、俯瞰といろんなアングルのアニメーション素材を一括で量産できちゃうんです。さらに、マーカーで代表的なキースタンスだけを切り出して、ポーズとポーズの間を自動で保管するのも一瞬。もう、プロの制作スタジオ並みのスピード感ですよね。つまり、一番お伝えしたいポイントはここです。システムは、面倒な座標計算やボーンの配線といった数学を完璧にこなしてくれます。だからこそ、クリエイターであるあなたは、キャラクターに魂を吹き込むための作画と演出に、自分自身のエネルギーを 100% 注ぎ込むことができる。これまで多くの人を挫折させてきた技術の壁は、もう Weaver が全部肩代わりしてくれます。めんどくさい設定はすべてツールに丸投げして、自分の描いた絵が生き生きと動き出す、あの最高の瞬間だけを味わう。リギングという巨大な壁が完全に取り払われた今、あなたはどんな物語を世界に届けますか？純粋にキャラクターを動かす楽しさ、ぜひご自身で体感してみてください。というわけで、今回の解説はここまでです。皆さんの次のアニメーション制作が最高にワクワクするものになるよう応援しています。